回は、バックハンドの、グリップですね。フォアハンドでもお伝えしています。中指、親指を、輪っかを作るというこのグリップですね。中指、親指でこういうふうに輪っかを作ることによって腕の、開内運動によってラケットヘッドをフィニッシュに返してくる動きを、この輪っか中心にしたこの開内運動でピュッとラケットが返ってくると、他の指力を置いた状態でも軽く返ってくるために、力が抜ける、グリップの握り方になるんですね。この中指、親指を中心とした、そのラケットヘッドを軽くフィニッシュに返してくるための、動きの、今回は、バックの片手バージョンですね。それを今回お伝えしたいと思います。はい、では、この中指、親指を中心としたバックの片手、もちろんこれスライスではなくスピン、フラット系の、ラケットヘッドをしっかりパンと返す、打ち方の、手の使い方になります。で、フィニッシュはこういう形に、グリップの厚さによってフィニッシュの、ラケットの角度は、少し違いはあるんですけど、この時の、フィニッシュのこの形、中指、親指に腕が一番外側に回ってるこの形での、フィニッシュの形、これをそのままぐーっとこのままですね、このままの形のまま持ってくるとこういう、ラケットの形になるんですけど、この形をぐっとキープしてでコンタクトの時は、グリップの方から抜けるためにこの、腕のフィニッシュの形から腕がぐっと回って手首も少し山折りの形にこうなるんですね。でもこのコンタクトの後でまたこの中指、親指を中心とした腕の開内運動によってラケットヘッドがコンタクトからスパーンとフィニッシュに返ってくる動きになるんですね。この動き、コンタクトでグッとグリップを握ってしまうとこのままになって全然ラケットが走らない形になってしまいますので、しっかり中指、親指ぐらい軽いグリップでパンとコンタクトからラケットヘッドが走る。で、このフィニッシュの形にピュンと戻るっていうイメージでの、この動きを、ちょっと今回しっかり、イメトレしてみてください。では今回も、軽くちょっとヒッティングしてみますので、これも体幹ほとんど使わずにこの、中指、親指を中心とした腕の開内運動、これも腕を無理やり回してたりはしないんですけどね。はい、このフィニッシュの手首の形、谷折りです。谷折りを手首に覚え込まして、コンタクトの時は軽く山折りになるんですけど、ボールがラケットから離れた後にピュンと谷折りに戻してあげる。ピュンと戻してあげる。この動きだけ、ちょっとしっかり、見てください。で、キーポイントはコンタクトの時にこれを使うとすごい腕に負担がくるんですよね。で、エルボーとかになりやすい動きになります。あくまでもコンタクトしてボールがラケットから離れてラケットが軽くなったからピュンとこの形に戻っている、というイメージで見てください。で、今回軽く手首だけ使ってますのでフィニッシュで肘も曲がってますけど、これしっかりパン使うと肘もしっかり伸びる、動きにつながっていきます。ちょっとヒッティングしてみますので、この手首の、使い方をしっかり、